まずはいびきの原因を特定する必要があると思うんです。いびきの主な原因は空気の通り道である上気道が何らかの原因で狭くなることにあります。狭いところを空気が通ろうとすると空気抵抗が大きくなって呼吸をした時に粘膜が振動して音が生じます。この振動音がいびきなんです。いびきの原因には疲労、肥満、鼻づまり、アレルギー、アルコール摂取、喫煙、年齢、性別などたくさん含まれます。これらの様々な要因が組み合わさることで気道が狭くなりいびきが発生するんです。